はようございます。ちょっと髪切った？ Yeah. Yeah. Just cold. 自分で？あ、こう、こう選手に。結構雨男？結構雨男マジ？なんでどういう時に雨男なの？大事な試合とかめっちゃちゃんと雨男やん。西田選手が沖縄アリーナ初めてです。初めて、初めてです。いいよ、沖縄アリーナテンション上がってます。沖縄アリーナの近くについでに寄っていけるような。あー、それこそこの道沿いにガジュマル食堂っていう、ガジュマル食堂っていうなんか、まあ、沖縄の料理も楽しめるし普通の定食も楽しめるような食堂があるんですけど、そこはたまに龍一さんと岸本さんとか小野寺さんとかで一緒に行ったりもするんですけど、そこは結構沖縄感もあるし定食楽しめるんで、そういうところはあります。海外っすよ。日本にこんなのできるなんて。ここに普通にアリーナ練習場あるって結構すごくないですか？で、そのすぐそこにウェイトルームある。No cables. Y'all got cables here? 今打った、今打った。大丈夫。わお。第2回ハーフコートショット大会。男のプライドをかけて。余裕でしょ。おお。おお。はい、2位です。
ケータ惜しいだけであんま上手くないっすか。全部惜しいのに。俺ゲームタイムだよ。やばいやスパッツ。スパッツ僕1枚しかなくて。いや長いの1枚しかないんですよ。本当は3枚ぐらいあったの。ありがとう。ありがとう。確かになんか、今普段スパッツ履いてる人が履いてないとちょっと気持ち悪いよね。膝出てるのすごいもんね。逆に、ゆうきさんロングタイツ履いたことないんですよ。1回あるんでね、今の代表だけで1回履いたことある。腹とかめちゃ合わせ。腹さすめっちゃいいそうだ。でもなんか、なんだろうな、ごつく見えるって言われたら、yeah. なんか、ファンの。Do you like chocolate? I love chocolate, man. So, you know I love those things, right? Yeah, you know everything. Rum? Ah, what is this? I don't know. So it's caramel, yeah. Oh, tight. Yeah. I'm good. You good, Corey? I'm good. Thank you. Mm. Good though, huh? Mm. Beautiful. Thank you, Cole. Good? Good. Nice hair. Arigato. Tanoshikatta desu. Tanoshikatta desu. Tanoshikatta desu.大地さん、ちょっとやっぱり、ちょっと大地さん、ええ、ちょっとインタビューやりづらいです、やりづらいですねえ、や沖縄アリーナでの練習どうでしたか。これが沖縄アリーナなんだなっていう風に感じましたよ。ああ、特にどういうところが沖縄っぽかったですか。沖縄っぽいってどういうことですか。逆にいや、逆に逆に沖縄っぽいってなんですか。逆例えば、大地さんの言う沖縄っぽいってなんですか。あ、もうメンソーレっていうね、はい。以上、現場からは以上です。すげえマシンの事故じゃないですか。やばいっすね、最先回っすこの後やばいっす。ストリートめちゃくちゃ好きよ。今もめっちゃ好きだと思う。俺こと、いやいや、やめてください。アトレック、なんか触れてはいけないものに触れてる感じがするいい答えも、いい答え、大事に扱ってくれ大事に、大事に扱ってくれ。でもそうで、いい、そんな長い付き合いじゃないからいいじゃないですか。あ、なんでそんなこと言うのあれ、そんなこと言うのか。やめよ、お前。これはおもろい。そんな意味で長い付き合いじゃない。お前、やめろやめろ、お前。一つの思い出みたいに言うな、お前。僕たちチームメイトだったんですよ。秋田で一緒にやってたかな。これ、5年前ですか。5年、ね、そうやね。っていう、結構長い、長い、長い月日を経てですね。会いたかったんですよ、本当に。会いたかった嬉しいな連絡は取ったよ。いや、本当に全く来ない。一切来ないですね。この間、茨城ロボットの試合で、うん、ちょっといいな、お風呂行こうって。お風呂行ったな、2人で行きましたね。あと翔太とか。あー、翔太お葬式のさ、はいはい、ちょっと出てきて究極どっち好きですか。俺漫才の方が好き。ああ、そうなんだ。もうあのリズミカルにもうこう行くのが好き。プレーと一緒っすね、大地さん。やめろよ、誰がお前リズミカルじゃねえやろ。やめろ、ドタドタしてろめっちゃつぼるやん誰がプレーがリズミカルもうキャッチャーの試合についてキャッチャーの試合そっちね、そっちね、うん、ドタバタしても、うん、そこだけいきなりもうキャッチャーそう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 、まあ、でも決めるあそこ好きだわ、俺あれ好きだ。プレー中に漫才感探さないあれ漫才か、あれ漫才もう俺キャッチしたらじゃあ漫才始まってもう打ってもシャッシャッシャッもやっぱりその必要なので来てくれっていう
言われて、まあ、それに応えたいっていう気持ちでの方が大きいかもしれないです。同時にやっぱりその、まあ、若い選手の手助けをしたいとやっぱそういう気持ちもすごいあります。ディフェンスを引っ張り出してあのスペースを空けるっていう部分もそうですし、あともう迷わず打つっていうのはもうここまで来て迷ってる場合じゃないなとも思うので、やっぱそれは僕自身もしっかり責任を持って打ち切ろうっていうふうに考えてますね。僕のチームは島根もトランジションバスケットからのあの展開をしているので、うん、まあ僕はそのスタイルに今フィットできていると思っているので、それもやっぱりそのままやっぱ代表で生かしていきたいなと思っています。前回よりももっとこう自分としての役割が明確になってきたので、それをチーム内でどうあのパフォーマンスとして上げていくかっていう段階には入ってきてるので、そういう面でもすごいこう頭を使うっていうのはかなり今でも成長してるかなと思いますし、技術云々というよりかはどちらかというとチームとしての連携が良くなってきてるので、そこをもっと自分としても意識してできるようになってるかなと思ってます。まあ、今回代表として戦いに行きますけど、この中でたくさん の素晴らしい経験を積んで、もっともっと成長して広島に帰ってこれるように頑張りますので、応援の方よろしくお願いします。プレッシャーというよりは喜びの方が強いです。やっと日の丸を背負ってフル代表という舞台でプレーできているので、はい、喜びしかないです。代表の中でもやっぱり若手選手がどんどん今入ってきてて、僕最年少なんですけど、やっぱそういう面では自分がやっていかなきゃなっていうよりは、なんていうんですかね、底上げじゃないですけど、若い選手からどんどんやっていければいいんじゃないかなっていうふうに思ってます。